ってるようぜ。8番真面目不良だよ。村人陣営だったよ。このはい、じゃあ点呼取ります。はい、な7番さんから点呼お願いします。はい、お願いします。では皆さん、バーチャル YouTuber のキズナアイです。みんな仲良くしようね。はい、ってことでバーチャル YouTuber 無名不良です。よろしくお願いします。みんな仲良くしようね。バーチャル YouTuber、はい、じゃあルール説明します。初日占いより、初日神なし。はい、まあ言いたいことこれぐらいなんですけども、なんかいい質問がある人。4番リンゴ星人だからね、ちゃっかり。え、なになるしゃ。じゃあ始めます、お願いします。質問ありますって言って、じゃあ始めますだって。ありがとうございます、村人か。はい、よろしくお願いします。あの、雑殴りをしたいと思います。今から数字3つ指定するんで、ちょっと待ってくださいね。どうしようかな。はい、決めました。1番、3番、6番、人狼側のチームだと思ってます。以上です。発言してください。はい、5番、破綻釣りです。お疲れ様です。いやー、これは5番に黒出しをしたいぞ。まあ、特に言うことはないんですが、7番期待だよ、みんな。7番期待。さっさと次に回しますか。うん、それ は、はい、占いも、うん、それは早くしてください。来たぞ、バーチャル YouTuber。 こんばんは。発言してください。はい、どうも、バーチャル YouTuber の無名と申します。無名陣営だったよということで、まあ、占い師さんが出てこないってことで何も考察を落とせないんですが、2週目に来たらちゃんと考察を落としていきたいと思います。プレイヤーは発言してください。発言してください。占い師カミングアウトします。カミングアウト、左隣占いまして、はい、村人陣営でした。村人陣営でした。はい、おはようございます。私占い師です。隣の2番さん占って、村人陣営でした。あ、強人か。最高の9番さんは強人で見ています。はい、バーチャル YouTuber 3番のアスパラです。よろしくお願いします。そうですね、私的にはあんまりわからない。男の子なんだけど、そうだな、2番さんがものすごく考察できてすごいと思った。私もそんな子になりたい。そうだな、5番さんの雑な食いで私が入っていたと思うんだけど、ものすごくショック。まあそれぐらいかな。2週目で皆さんの意見を聞いてどんどん考えていきたいと思っています。以上です。はい、2週目ですね。と、で、雑殴りなんですけど、まあ、数字に全然意味っても全くなくて、皆様の反応ってものを見たかったんですね。で、個人的に模範回答みたいなのがあって、数字に意味はないんで、ふーんとか雑殴りありがとうございます的な一言ぐらいで全然いいんですよ。で、それ以上発言しようとした方ってやっぱり発言を稼ぎたいのと、やっぱりなんか疑われたくないから何がしか発言をしたいっていう、何かもやっぱり人狼側だったりとかして、その何かを抱えてらっしゃる方だったりするんです。で、そういう意味で見ると3番ショックですの一言で済んでるんで、私だから3番さんも白いかなと個人的に考えてます。で、まあがっつり考察してくれた2番さんと、まあ突っかかってきた6番さん、ちょっと気になるかなっていうのは個人的な印象ですかね。だからまあ 1が2をうまく囲ってるかなって、だからそんなことを考えたりもしてますが、まあまた2週目聞いて、なんでお前が仕切ってんだよ。投票先ですね、そもそも決めたいなと思ってます。なんでお前仕切ってんだよ、マジ。喋りたがりのワンチャン人狼陣営あるからね、これ。発言してください。おはよう。今日はグレーの考察をしていきたいと思います。まあ、2番ちゃんはね、考察、まあ、白囲いなんで、まあ、白だ出されてるんでね。実装メンタリスト面白いな。置いといて。発言してください。待って、占い師いなかったから、マジしょうがなくない。まあ、でも、9番と1番、占い師把握したよ。ね、まあ、自分目線も別に、自分占い師釣られても全然いいんだけど。
5番さんが言ったことに対して6番さんが結構ピキってて、なんか慌てる、ててるような感じがしたし、釣られたくない位置なのかなって感じだし、なのでまあ9、1、2を除いた3から、僕なんですけど、グレー考察なんですけど、1日目6番さん釣ってもいいかなって感じですね。ほんとごめんなさい、私ハンターです。あ、ハンターしよう、聞いた。ハンターしようします。なんか最高いますか。ジャックで言ってくださいるなら。すいません、ほんとみんなに紛らわしいことして、あ、また耳痛い、ごめん。始めてください。俺は6行くよ。オラじゃないべ。6番。何のあれなんだよ。選ばれました。発言してください。1票差かよ。おい、マジかよ。カリウドか。俺なんか変なこと言った？カリウドか。そんな焦っとった感じした、うん、俺8番からよね。めっちゃ変動したと思ったよ。うん、8番から始まったよ俺は。ね、なんかこの辺カリウとかなんかわっかわかんねえ、こうでしょ、ね、このわっかわかんないの、もうこう、もう決めつけだよ。はいはい、天才心理学者、ボクシング CH2 と6が黒だと思います。そして1番が狂人、9が死人。うん、なんで本当に6番さん、人狼だと僕見てます。でここ占いがどっちが白かっていう見ることになるんですけど、僕は旧神寄りで見てますね。で1が狂人もしで2が人狼みたいな感じですよね。で4番さん結構ムラめなんですよね、発言的にも。でここで終わらすなら2番行ってもいいかなと思ってます僕。はい、以上です。今日は占い師1と9の決め打ちの局面です。7か8、1億7か1。もう何を言ってんだお前、絶対狂人だろ、狂ってやがるぜ。あなたは人狼陣営だから私が黒に見えるんだよ。で2番も乗っかってくる多分これ。はい、僕の目線で5、6に絶対にどちらかに狼がいるっていう予想だったんですが、はい、5番さんが噛まれたっていうことで6番さんが狼だったでっていう風に僕には見えています。はい、見えてます。で、グレーがもうハンターを除くと7番さんしか残っていなくて、僕、狼絶対に1連れているという風に思っているので、7番さん行って終わる可能性もあるんじゃないかなと思っています。いや、それはわかりますよ。それはわかりますよ。占いは正直占い理由が9番さんの方が神明なので、片白行くのであれば4番かな。いや俺殴ったよあなたのこと。おいおい、やってるやってるやってる。2番が人狼だ。1番のプレイヤーが選ばれました。4が7、1が9。こっち変なことやってんのずっと。昨夜死んだのは、あ、やっぱりね、占い師だ本物の。2番だな。でもそうだな、9番噛むってことは7番の方が黒目かなと思ったんですけど、僕目線は7、4ローラーで終わるんですが。終わんないよ。そうですね、今のところは今日は7番行こうと思っています。いいぞー、7番に入れるってこいつら絶対グルだろ。いやこいつら絶対グルだわ。いやわかる、絶対こいつらグルだわ。あ、もうさ、4番7番白目で見てるって言ってたやん、どういうことだよ。で昨日僕が2番さんちょっとねぶん殴った時に2番さん発言しなかったんだよね、僕のことに対して。で今日はとりあえず2番釣ろうと思ってます。でそれでも終わんなかったらもう4番、村人陣営は2に入れて1人釣ってからの4でもいいと思います。以上です。2番のプレイヤーが選ばれました。4が7いってんだよな。終われ下や終了。村人の、はい来た、はい完璧、はい来た、はいはい完璧で。やばくね俺。やっべやっべ、ほら狩人、ほらうわ全部当たってる俺、やっべ。